過去世界に挑戦してきた2人の日本人。1人目の戦いの場は南国の楽園バハマ。結果はグループステージ予選敗退。2人目が戦ったのは中国の巨大都市上海。しかし同じくグループステージ予選敗退。その雪辱を果たすべく今回第3の男がロサンゼルスに渡った。待ってろてっぺん、 e スポーツ世界ナンバーワンプレイヤーへの道。ロスに渡ったのは田中裕也さん25歳。ハンドルネームはウヤ。彼が世界を相手に戦う競技とは、一大エンターテインメントショーとして世界中で盛り上がりを見せている e スポーツ。 e スポーツとはコンピューターゲームをスポーツとして捉えた名称。今回その大会が行われたのはエンターテインメントの発信地として世界中から観光客が訪れるロサンゼルス。実はロサンゼルスは世界でも e スポーツが盛んな街。街にはこんなお店も。中に入ってみるとモニターに映っているのは全てゲーム。さらにお客さんを見てみるとスマホでゲームをプレイ中。I like the drinks. The food is good, and also I like to play board games. So I come in with my friends and we play some board games. And hang out. I like a lot. I'm a big fan of esports, and it's really cool to come to a bar that has, instead of, you know, sports, real sports, playing Hearthstone, something I can learn from, you know. 実はこちら。スポーツバーならぬ e スポーツバー。オンラインゲームを観戦したりボードゲームで遊びながらお酒や料理が楽しめるお店です。この e スポーツバー、日本ではまだほとんど見かけませんが、海外ではメジャーな形態のバーなんです。今海外の e スポーツはどれほどの盛り上がりを見せているのか、ファミ通グループ代表の浜村氏に話を伺いました。日本以外のすべての先進国で大流行しているという言い方が正しいんじゃないですかね。賞金総額がすごく上がっていて、今一番大きい大会だと賞金総額1大会で27億円とか。なんと世界には賞金総額27億円という大会もあるそうです。日本ではまだまだ認知度が低い e スポーツ。しかし2022年に中国杭州で開催されるアジア競技大会の正式メダル種目にも決定しました。今回ロスで行われた大会の賞金総額は実に25万ドル、日本円でおよそ2750万円。その大会で行われるのは全世界で7000万人以上がプレイするオンライン戦略カードゲームハースストーン。ハースストーンはパソコンやスマホなどで行うカードゲーム。さまざまな能力を持つ9人のヒーローから1人を選び、それぞれ攻撃をし合います。先に相手の体力をゼロにした方が勝ち。攻撃は主にミニオンと呼ばれるモンスターを使って行うのですが、どのミニオンをいつ使うかなど戦略が重要となる奥の深いゲームなのです。実はここロサンゼルスはそれを開発したブリザードエンターテインメントのお膝元。今回大会が行われる会場はそのブリザードエンターテインメントが10月7日に完成させたばかりの e スポーツ専用アリーナ、ブリザードアリーナロサンゼルス。記念すべき地元での開催に e スポーツ担当のチェ・チャウ氏も興奮気味。 Yeah, the HTT Summer Championship here at the Blizzard Arena has been pretty awesome.
It's our first championship here, you know, and this is a new, obviously a new venue for Blizzard. So, and we look to do, we hope to do a lot of esports events here. It's Hearthstone's first one here, and so just on that fact alone, we're really excited to be here. It's a new place. その夏季選手権に出場することになった日本人が大阪在住の宇谷選手。彼はアジア太平洋地域の代表選手です。自分とまあ応援してくれるみんなのために頑張って勝つというだけです。実は宇谷選手、過去に世界に挑戦した2人の日本人選手と決定的な違いがありました。それは1人目の挑戦者 B787 選手は大学生、2人目の挑戦者トレッドスレッド選手はプロゲーマーを目指して修行中の身。しかし今回の宇谷選手は高校の教師、そう、社会人プレイヤーなのです。日々仕事をしながらゲームの技術を磨き、見事アジア太平洋代表の座を射止めたすごい選手。このハースストーン夏季選手権は世界を4つのブロックに分け、それぞれの地域で行われたプレーオフの上位4名、合わせて16名のみが出場できるという狭き門。宇谷選手は社会人ながらアジア太平洋地域の夏季プレーオフでベスト4という成績を収め、プレイヤーなら誰もが憧れる選手権への出場を果たしたのです。しかし仕事を持っているということはプレイ時間に影響が出るのでは？多少不利にはなるかもしれないですけど、まあどちらも大事にしていけたらなというふうに思ってます。ハースストーンは年に3回大型の選手権が行われ、各大会の上位4名は年に1回開催される、なんと賞金総額1億円を超える世界選手権への切符を手にすることができます。今大会は来年1月に開催される世界選手権への切符を手に入れるラストチャンスでもあるんです。10月13日、いよいよ夏季選手権のグループステージが始まりました。ハリウッド、and an ending no one sees coming. Like a rookie coming off his first HCT appearance. These 16 most worthy opponents have ventured to the movie-making capital of the world. participate 16 名は4つのグループに分けられ、各グループから2名が決勝トーナメントへ進み、8人で優勝の座を競います。今回夏季選手権に出場するのはこちらの16名。実は渡米前、宇谷選手はこの大会で対戦したい選手がいるとスタッフに話していました。パープル選手とパビル選手です。彼が対戦したい相手、それはパープル選手とパベル選手。パベル選手はヨーロッパ地域代表で昨年のハースストーン世界選手権で優勝。当時若干18歳という若さながら25万ドルの賞金を手にした世界的に有名なハースストーンプレイヤー。そしてもう一人のパープル選手とは、今回の南北アメリカ地域プレーオフを負けなしで1位通過してきた実力者。宇谷選手が振り分けられたのはグループ B。 そこにはパープル選手が。他にも3回連続で選手権に駒を進めてきた中国のジェイソン・ジョー選手、さらにヨーロッパから彗星のごとく現れたアミキス選手など強者ぞろい。そして宇谷選手の1回戦の相手は、なんとパープル選手。パープル選手との対戦が早くも実現した心境を尋ねると、もう始まってしまえばただの対戦相手の一人なんで、別にその一言
彼にっていうのはないです。ただ自分のために頑張って、自分と応援してくるみんなのために頑張って勝つっていうだけです。そのパープル選手、とんでもない怪物。他のゲームから転向するとこれまでに多くの実績を上げ、今大会でも優勝候補の一角に数えられている選手です。We don't want to play me. I feel like I'm a baddie now, so I just feel like... But usually you only want to play against the weaker player, right? Because that makes you the most money in the long run, so... Hopefully I beat him so he doesn't think I'm bad. Uya 選手が熱望していたアメリカチャンプ、パープル選手との戦い。対決の時が刻一刻と迫ってきます。そしてついにその瞬間が。3ゲーム先取した方が勝利となります。その第1ゲーム目さすが南北アメリカ地域プレーオフを無敗で勝ち上がってきたパープル選手、難なく1ゲームを先取。続く第2ゲーム目は、ウヤ選手初の大舞台ながらパープル選手に1勝。南北アメリカ地域代表のパープル選手と対等に渡り合うウヤ選手、実は彼がこの舞台に立つためにはある大きな課題を克服する必要があったのです。それは彼が社会人であるがゆえでした。日本だとどうしてもその e スポーツ、ゲームっていうとどうしてもただの遊び、子供の遊びなんで、日本だと1週間以上海外に渡航しないといけないということで、まず休みをどうしても取らないといけないっていうので、夏季選手権に出場するには仕事を1週間休む必要が、社会人、特に教師である彼にはあまりに高すぎるハードルでした。そうした実情について浜村氏は、海外だとその例えば大学に入学するときに e スポーツの選手ということで優遇されて奨学金がもらえたりとか、もちろん大会に出るときは高級扱いにしてもらったり普通にはあるんですよ。それができないとかわいそうですよね。やっぱり置かれてる環境の厳しさっていうのは日本ってすごく負の要素が多いと思いますよ。しかしこのチャンスを逃したくなかった宇谷選手、意を決して上司である校長に相談したところ、割とその e スポーツとかゲームに関しては全然知らない方なんですけど、ただ割とすんなり応援してくださって、もう安心していくことができるようになりました。世界への挑戦に理解を示してくれた校長のおかげで夏季選手権に出場することができたのです。さらに宇谷選手をバックアップしてくれる心強い味方がもう一人いました。弟がハースストーン、スマホ版のそのカードゲームが出るぞということを、どっかから仕入れてきて、それを僕に勧めてきたのがきっかけで始めました。現在21歳の大学生の弟たくみさん、実は彼もハースストーンのプレイヤーです。ハンドルネームはタクちゃん。ウヤ選手がハースストーンを始めたきっかけは弟にあるのだそうです。普通に兄弟自体は仲良くてずっと一緒にその家でいるんですけど、その時に僕が新しくゲームを始める時に一人でやってる状態じゃないですか、家で言うと。それより巻き込んだ方が話ができて楽しいんで。弟に勧められて始めたハースストーン、以来2人は兄弟プレイヤーとして名の知れた存在になりました。
ハースストーンはプレイに時間を費やせば費やすほど強くなると言われているゲーム。そのため1日10時間以上プレイするという強豪選手が多い中、社会人のウヤ選手は、僕は平日は通勤の往復1時間ぐらいと、家に帰ってからの 2,3 時間ぐらいなんで、まあ 3,4 時間ぐらい、平日はですね、多く取れて4時間ってとこなんですけど、多くて4時間、強豪プレイヤーの半分以下のプレイ時間にもかかわらず、なぜアジア太平洋地域代表になれたのか。それは弟に僕が仕事行ってる間にやっといてって任せて、実際の相性だったりとか、このカードを変えた方がより強いんじゃないのとか、そういうのは弟に任せてやってます。ハースストーンではあらかじめ自分が使うカードを選択しておきます。しかしそのカードの組み合わせが強いのか、どう使えば有利に展開できるのかは実戦で試してみなければなりません。しかしウヤ選手は社会人のため、その時間が十分に取れない。そこでその役目を担ったのが弟でした。やっぱりその弟ってやっぱ兄弟なんで、一番頼みやすいっていうのがでかい。あと一番近い家におったら絶対おるやつに聞いた方がやっぱり聞きやすいのは聞きやすいと思いますし、弟に助けられてる部分はかなり大きいです。弟との二人三脚で夏季選手権の出場権を手に入れたウヤ選手。そのグループステージ予選の初戦、憧れのパープル選手との試合は1対1と互角の勝負。続く第3ゲーム、第4ゲームは両者一歩も譲らず、なんと2対2。最終第5ゲームまでもつれ込むことに。その第5ゲームも接戦、緊迫した状態が続きます。ところが試合終盤、突然頭を抱え出したウヤ選手。一体何が起きたのでしょうか。ウヤ選手の表情を見逃さなかったパープル選手、ここから一気に畳みかけます。結果はパープル選手の勝利。互角の勝負を演じていたウヤ選手でしたが、最後の最後で力尽き負けてしまいました。試合後、カメラを避けるかのように足早に控室に戻るウヤ選手。あの時一体何があったのでしょうか。その様子をリアルタイムで見ていた弟は、この顔です。何もいけなかった顔です。顔に、出てもいいところはあるんですけど、出すぎると、あれ持ってるなみたいな、全部バレてしまうことがあるので、大事な局面に関わるところだけは隠してほしいなと。弟曰く、ウヤ選手は厳しい状況の際に心情が顔に出てしまうという悪い癖が。それが原因で負けたことが過去に何度もあったそうです。2敗したら予選落ちするダブルイリミネーションルール。すでに1敗しているウヤ選手はもう負けられません。彼の次の相手はヨーロッパで突然頭角を現したアミキス選手。ウヤ選手の第2戦目が始まります。 Welcome to game number 2 here for day number 2 here in the summer championships in Los Angeles. That's just...するといきなり、destruction. You know, I kind of thought that the zoo would put a lot more pressure on, and there it is. 2-0. アミキス選手が続けて2ゲームを連取。早くも後がなくなってしまうウヤ選手。しかし、パープル選手との試合に比べ、表情は落ち着いているように見えます。彼からは焦りは感じられません。You're right.すると第3ゲーム、第4ゲームとウヤ選手が2ゲームを取り返し、2対2の振り出しに戻したのです。そして最終第5ゲーム、勝利の女神が微笑んだのは、
That is exactly lethal for Ouya. Three games in a row, he has exact lethal damage to take down his opponent. Ouya completes the reverse sweep, keeps Japan's hopes. 怒涛の反撃を見せた Ouya 選手の勝利。決勝トーナメント進出への望みをつないだのです。まあ、そうですね。勝因としては、相手がその大事なところ3戦目でミスプレイをしたところ、それで流れ失ったのか集中力失ったのか分かんないですけど、あとは後半は引きに助けられました。常に冷静だったUya選手がアミキス選手のミスを誘ったのかもしれません。勝利の喜びを味わうのもつかの間、決勝トーナメントに進むにはもう一勝しなければなりません。予選3戦目、その相手はなんと再びパープル選手。実はUya選手に勝利した後、中国のジェイソン・ジョー選手に敗北。ダブルイリミネーションルールのため、1敗同士の2人が再度対戦することに。この戦いに負けると世界選手権への切符は手にできなくなってしまう。そんな戦いにUya選手は、どうせ優勝を狙うなら戦わないといけない相手なんで、もう、ささっとリベンジして、そうですね、ここで勝てたらその先も勝てると思うんで、頑張りたいと思います。Ouya選手のリベンジマッチが始まりました。その第1ゲーム、Ouya選手、この試合も冷静にゲームを進めているようです。初戦に比べ表情の差は歴然。逆にパープル選手はその表情を出さないUya選手に戸惑っている様子。すると第1ゲームはUya選手が勝利。さらに続く第2ゲームも、パープル選手を相手に2ゲームを連取。あと1つ勝てば日本人プレイヤーとして初の決勝トーナメント進出です。そして始まった第3ゲーム、突如冷静さを失い、Ouya選手の表情が変わってしまいます。何かが起きたに違いありません。すると Late game decision making there might have potentially just cost him this game. From out of nowhere, yes. Ouya. That's gonna be it. Purple is your winner in this series over Ouya. 一気に3連敗し敗退。掴みかけた決勝トーナメント進出の夢は彼の手からこぼれ落ちていきました。あの瞬間、一体何があったのでしょうか。そのシーンを見ていた弟に聞いてみると、もっといい手が5ターン目に引いたんです。そのターンに引いてきたものを見合わせて使うんじゃなくて、そのまま使ってしまったので、実は出すカードを間違えるという痛恨のミスを犯していたのです。ミスの大きさに平静を保つことができなかったUya選手。世界と戦うにはたった一つのミスが命取りとなるのです。試合後、そこにはこみ上げる悔しさを抑えきれないUya選手の姿が。Ouya選手に勝ったパープル選手は決勝トーナメントに進出。その後、韓国のサレンダー選手に惜しくも敗退しますが、最終的にベスト4に入賞。
世界選手権への切符を獲得しました。この大会の優勝はパープル選手を破ったサレンダー選手。そして来年1月に行われる世界選手権に出場するメンバーはパープル選手を含めたご覧の4名。その結果、世界選手権の出場選手は今年3回行われた選手権とポイント数で選ばれた4名を加えた16名が出揃いました。彼らが1億円を争奪する熱い戦いを繰り広げます。大会を終えた宇谷選手は、まあ、そうですね、まあ、非常に充実していて、まあ、ずっとハースストーンのことばかり考えれて、まあ、とても楽しい期間でした。まあ、たった一つのミスだけで全て崩れてしまうところだったり、結構繊細な部分もあって、そういう自分を殺すじゃないですけど、まあ、全て正しいプレーができないと勝てないっていう、そういう奥深さがあって、まあ、そういうところも、まあ、今回、まあ、さらに好きになれました。3週間後、日本に戻った宇谷選手の元を訪ねてみると、多分触れてないんじゃん。弟とハースストーンのプレー中、今でもやってしまったプレーを数時間に1回思い出すような感じですけど、そんな宇谷選手には次の夢があるといいます。はあ、こいつ連れていければなってちょっと思いますね。いや、僕もずっと出たいとは思ってるので。2人が目指すのは兄弟での世界大会出場。今後、日本人が世界と互角に戦うために必要なこととは。やっぱりずっと専念して修行というか練習できる環境が必要なんですよね。そのためにはやっぱり彼らが食べていける環境がないとダメで、それが作れていないっていうところがやっぱり大きいんじゃないですかね。その新団体ができて、でプロライセンス発行してくれて、でそこでそのプロとして賞金大会ができるようになってきたら、まあ、活性化してくると思います、ね、e スポーツでてっぺんを目指した日本人、結果世界の壁を越えることはできませんでした。しかし宇谷選手のツイッターには日本の e スポーツ界に期待を寄せる声が数多く寄せられたのです。先陣を切って世界と戦ったB787 選手とトレットスレッド選手も前回、その短期的に僕らの立場から何ができるかって言ったら世界選手権優勝するしかないのかなっていうのは感じますね。強くなるしかないですよね。e スポーツで日本がてっぺんを取る日は決して遠い未来ではないはずです。